ポポル・ブフ第37章勇猛な機関王第7代の王である機関とカウィシマフは近くの大部族や小部族の国や町を次々に征服し、基地の国を大きくしていきました。この二人の王は、各地ケル部族の祖国のチュウィラやラビナル部族のパマカ、カオケ部族のサカワハ、サクレワブ、チュウィミキナ、シェラフ、チュワツァックやソロフチェ部族のムラムラを征服し、破壊したのでした。これらの部族の人々は殺されたり奴隷とされたりしたのでした。そのため部族の人々は機関を恐れ、次々と貢ぎ物を捧げて服従するようになりました。今もペタタユブという海岸の近くに斧で立ち割ったような岩々があります。これは機関の勇気を示していると言われています。機関王は征服した地域を砦や石壁で守るためにたくさんの戦士を送り出しました。それはチュウィラのすべての人々、チュリマル、サキヤ、シャフバケフ、チテマフ、ワフシャラフフ、カブラカン、チャビカック、チフナフプ、マカ、シャヤバフ、サクカバハ、シヤハ、ミキナ、シェラ夫婦の人々でした。これらの人々は、キカブとカウィシマフ、そしてカレルとアフチック・ウィナックの4人の首長の命令で、渓谷や山岳部へと向かいました。こうして出発した戦士たちは勇敢に戦い、多くの捕虜を連れて帰ってきました。戦士たちにはたくさんの褒章が与えられました。こうして第5代のククマツ王とコトハ王が隆盛に導いたキチェの王国は勇猛なキカブ王とカウィシマフ王の時代にますます領土を広げ、多くの部族がキチェに服従し、貢ぎ物を捧げるようになったのでした。ククマツ王、コトハ王、キカブ王、カウィシマフ王はいずれも偉大な王でした。彼らは戦いに強かっただけではなく、どう戦うべきか、いつ死や飢えが襲ってくるか、争いが起こるかどうかなど、すべてのことが分かっていたのです。なぜなら彼らがポポル・ブフと呼ぶ本ですべて知ることができたからでした。